本日はねお集まりいただきまして、皆さんありがとうございます。昨日ですね上げました私の動画、トーレス、フェルナンド・トーレスが強いという内容の動画を上げましたが、そこに関してですね、訂正、ございますので、まあ、謝罪も含めてですねご報告させていただきたいなと思います。失礼いたします。私、ちゃまくん、2020年、5月15日、14日ですねに来ました、アトレティコ・マドリードのアイコニックガチャ、これに関してですね、まあ激レア当たりと言われる選手が、トーレスとそしてフォルランと来ておりまして、能力値を見ただけところ、トーレスの方がこれは強そうだ、そういう風に感じるところがありまして、実際1試合使った状態でですね、トーレスが最強だと。でトーレスは、8000円までだったら投資の価値があると。でフォルランは200円ぐらいだということを、ね、あのツイッターそして動画の中で発言していたと思いますが、あれから10試合以上使ったところですね、こうなっております。フォルランとトーレスですね、そうですね、フォルランが9試合で10ゴール11アシスト、フェルナンド・トーレスが7試合で12ゴール3アシストということで、評価点で言えばフォルランが 7.27、フェルナンド・トーレスが 7.07 ということで、どっちも最強という結論に至りました。申し訳ございませんでした。そうなった経緯もですねと言いますと、やはり、YouTuber として早くみんなに動画を届けたい、その気持ちから、1試合しかしてないにもかかわらず決断、答えを急いでしまい、それを動画にしてしまったというところが、全てのね引き金になったということをね感じております。うん、それとやはり僕の中では、この動画を見ている奴らは子供たちは、バカばかりだと、うん、そしてちょっとぐらい嘘ついてもバレないだろう、そういう気持ちが、あったのも事実でございますので、その後も本当に申し訳ございませんでした。これねネタ知ってますからね、楽器の使いのねヘイポーの謝罪会見ですね、うん、謝罪会見の手紙読んでるんだけど全部悪口になってるってね、あの女性アイドルグラビアアイドルぐらいだったら枕営業の一つもやってるだろうということで声をかけてしまい、一発ぐらいやらせろよ、そういう気持ちがありましたみたいな、このぐらいの B 級タレントならこのビジュアルでこれだけの仕事量枕をしてるに違いない、そう思った私はみたいな感じでね、そんな感じのネタをやらせていただきましたけども、さあどうでしょう、ディエゴ・フォルラン・トーレス、これどっちも、ちなみにどっちもアトレティコでは使ってません、マンチェスター・ユナイテッドのベースチームで使ってます。で能力見るともう一目瞭然、トーレスは強いのは分かるんだけどフォルランは普通じゃないと。でコメント欄にねたくさん来てました、うん、チャマはフォルランの方がいいよって。でいや俺その時に、あ、なめんなと、あのね、そんなね、ふざけたことバカを言っちゃいけないよって思ったわけ。うん、だってさ、確かにね、見た時に、あ、逆足3、4かと、で、ワンタッチパスあるねと、俺が好きな選手タイプの選手だと。ただ、全体的にね、アイコニックといえど、能力低すぎんじゃない？ちなみに俺、フォルラン取るのに追加投資で8000ぐらいしてるんで、トータル1万円いってますからね。でよ、実際使ってみてた感想が、申し訳ございませんでした、だった。うん。まず、で、じゃあ、チャマと、みんながね、聞きたいところ、チャマ、じゃあ、この当たりは、フォルランなの？違う。フォルランは、多分だけど、ほとんどの人が、トーレスの方が強いと思うと思う。ただ、僕の場合は、コールとヨークがいるから、もう全員ワンタッチパスの逆足高いおじさんの、ワンパ軍団が作れるわけ。そう考えたら、フォルランの方がいいかなって俺は思った、うん、だからそれで何て言うの、トーレスはもっとなんかねいいとこ悪いとかって、トーレスはね、なんだろう、あのね抜け出し方がアホ、なんかね、なんでそんな動きすんのみたいなアホな動きを結構してくるんですよ。そこがねちょっとどなんかどうなんかって僕が自身好みじゃないみたいな。だからここの3人マジでいい。で使ったとこね、 ST でもコールでも、あコールのとここの CF でも僕はどっちでもいいかなって思いました。でやっぱねキック力がね、この人の魅力がキック力93、
で根下がねカーブがね89とそんなめちゃめちゃ高くないんですけど、コントロールカーブ持ってて速くてね、なんか割と直線的な根下を打てるんですけど、それがねなんかキック力が高いからか結構、ね、入ります。でじゃあルンメニゲとどっちが強いの。ルンメニゲ持ってる人はこの2人別に取らないでいいかも。うん、その ルンメニゲを極めた戦い方を学べばあの普通に戦えるから。ただ俺のとかワンタッチパスをなんかこう繋ぐのが楽しいとかヨークコールを使っててすごく楽しい、それをもうちょっとその楽しいサッカーをもっと増長させたいという人にはホルランおすすめです。うん、でなんかねじゃあ何なのトーレスってどう使うの。ホルランは分かった、トーレスはどう使うんだという人にすごく分かりやすく言うと、もうほんとね調子 B 固定のオバメ、うん、でもう上下運動だけウィーってやってシュートは決めるけど、なんかこうさあんまりシュートまで触らせたくないみたいな感じの人ですね。なんかじゃ変なとこいるなみたいな。その点ホルランはどんどんボールを触らせていきたいみたいな感じです。で足遅いのも気になりません、お願いします。やっぱヨーク&コールもねそんなに足速くないんだけど、このスピード瞬発で逆足精度あるから、もう このねでフィジカルも強くないけど、こうどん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 こうやってピョンピョンピョンってこれね、このワンツーパスでグンよ、でこれキャインよ、わかる。今のねちょっとなんでホルランが今飛び出してきたのか分かんなかった。俺はねコールに出したかったんだけど、こういう感じでチュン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 やっていけばもうディフェンスね追いつかないですから。それをねワンパ軍団をボンバーしていくと。それをねだからちょっと、ね、違ってくるわけよ。どう使うのっつって欲しいでしょ。こういうのもさ今ちょっとディフェンスにねぶつかっちゃったけど、つながったら999よ。危ねえ、ちょっと危ねえそれは、ね、えナイスプジョール。でそこであほらホルランド、ここの抜け出しも結構いい。頑張れ、惜しい、かわいいね。やっぱかわいいね、そしてね。いやー、一番やうざい事故。あー、危ない。ナイス。しょ、今1点取られるとこだったけどね、プジョルが。頑張りましたね。で、ここでほら、ぴょーんって。フォーラン。おい、あ、惜しいねえ、今のはもう通ったと思っちゃったな。はいはい。で、こうやってさ、ほら。いいっす。あ、惜しいっす。これができるわけよ。あとは最後だけだ、お前ら。シュートチャンスみたいなのいっぱい作ってるよ。あー、おっと、あ、惜しいな。今、跳ねたのかな。ナイスナイス。あ、惜しいね。ビエラ、スプレッツ。もういいわ、マジでいいや。オッケーナイス。プジョル頑張れ。プジョルがね、最近ね、調子 B だから使おうかなと思うんだけど、やっぱりね、ジョー・ゴメス、あんた最高だよって。ね、なんか物足りない、やっぱちっちゃいからかな。使ってた時は良かったんだけどね。やっぱでかいやつでさ、グリグリボールを取るあの感覚。体験しちゃうとやっぱ全然ね違うわーってなるよ。あーくそそれだ、奥だよね、危ねえ。よかった危ない。言うてね、相手もレート戦ですから簡単に。でもレート戦相手にさ結構作れてないチャンスタイムを。いや惜しいなー。Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities. あ、やばいね。あ、カマラに変わっちゃうか、そこ。ああ、ね。ちょっと耐えられませんでしたけど。攻撃はでも通用してるんじゃないですか？ホルランおじさん。どうですか？あとはシュート決めるだけだよと。ほら、あ、惜しい。これがもうちょっと足が速ければね。ちなみにあれ、クトゥジュなら触れてました。つらいですね。クトゥジュなら触れてた。完全にな。つらいですね。お、惜しいね。
ここも狙っていけるかな。いいよ、やっぱいいとこ、こうちょっと行ってくれる。もうほんとフォルランは頭がいい、いい感じで攻めれてる。ちょっと最後のね、最後のパスの精度がボンバーしてるけど、ダメか、取れる、8号目、ナイス。ミスター、あ、チャンス、いや、もう一回あるよ、もう一回ある、ないか。いや、いいですね、いよいよ、いよ、 OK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 、 おい、ちょっとこのワンタッチのチュンチュンチュンをさ、うまく成功させて、ね、シュートまで行ってほしいけどね。あ、ミスったねー、ちょっとパスがずれちゃったわ。おっ、おっ、おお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 ありそうでないね、ありそうでないね、結局結局ありそうでない感じ。ベッカム、あ、取れるんじゃないこれ、あ、違うか、クリスティアーノ・ロナウド、取れる、ナイス、いいね、いいね。うん、でもここのワンタッチマジでずれないよ。あ、惜しい、もうちょっと体張れればよかったんだけど。OK、 ナイス、ファンダイキー出せる、おおおお、これチャンスじゃない、これチャンスじゃない、いやいいですね、いいですね。え、結構良くない、マジでこの3人のユニット、これがなんかこう、例えばムバッペ使いたいよとか、メッシ使いよとか、使いたいよとか、ロナウド使いたいようになるとまたちょっと変わってくるのかなっていう気はするんですけど、この3人を合わせるのは普通にいける、いけてるわ。ここでしょ、ほら、あー、惜しい、最後ね、フォルランだったのにフォルランだったのに。ただ一つ言えるのが、フォルランはあのダイレクトシュートがないです。で、後半はちょっとトーレス出そうかな。でもちょっとうまく、最後までうまくいってないけど、最後ね、結構いい感じで、あ、これは形できてるなっていうのは分かるでしょ。楽しい、 OK、 あ、やばい、ナイス、あ、いいね、ここ入れ替わっちゃう。Could be thinking about a shot here. はい、あ、惜しい、痛い、キーパー誰、クルトア相手、いや、いけてるでしょ、でもどう、ダメかな、あんまり強さ感じない。まあ、スコアでね、もっとボコボコにしたいよね、簡単にね、それができたらいいんだ。あと、フォルランはこうやってキック蹴れるのがいい。いいよ、ちょうど俺のチームにはいなかったから、マジ最高、そこはやっぱトーレスは蹴れないからね、それ考えるとかなりありがたい。あ、惜しい、惜しいねー。Danger averted for now. Well, that's the first attempt, Peter, we've seen at one of those breaking passes just to spread the play. Hey, hey, one, two. One, two. And it's Hullet. Hi. Ah, 惜しい。溜めすぎたね、今ね。Well, there's no sign here of forwards working back. They are staying upfield. They are, Peter, and it gives them a chance to break, but it's also causing an extra defensive presence to prevent them. Wow. いや、危ねえ、今のは危なかった。ちょっと普通に熱い試合になってるね。ここトーレス行きます、もうそろそろ。トーレス行くんであれば、まあ、フォルランを外す感じになっちゃうと思うんだよね。ヨークコールは残したいとこだから、もうちょっと待ってもいいのかな。まあ、それかトーレス、ルンメニゲーにするかよね。うん、これで、この形にして、トーレスとルンメニゲー。で、スコールズ、ポール・スコールズと、ベッケン、こんな感じ。
行きましょうか。ルンメニゲ絶好調入ってくるから、これでルンメニゲが大活躍したら、ていうかトーレス走らせるためにスルーパス持ちのね、ホルラン使ってもよかったかもな。スーパーラッキーだね、これね。2本連続スーパーラッキータイム入ってます。トーレス見ておいてな。トーレスも点は取ってるからな。トーレス抜け方がね、ちょっといまいちよくわからんのよ、マジで。 その点やっぱね、フォルランはさ、よくこう参加してくれてるからいいところにさ、危ない。あ、やばいじゃん、それカマラ。いや、それはいかんわ。オフだよね。オッケーか。やっぱね、トーレスを入れるとやっぱね、ビルドアップっていうか縦パスがね、入れにくくなる。それはもう間違いないわ。フェナンド・トレス、あ、惜しいな。いや、惜しい。やっぱちょっと今ね、ワンタッチパスのタイミングで出しちゃうと、あそこやっぱね、ルンメニゲとかトーレスは、いや、最強じゃない、完璧じゃない、これ。トーレス何もしてないけど、トーレス何もしないけど、今のは良かった。それはさ、いいとしてさ、ねえ、トーレス見せてくれよ。トーレスを見せてくれ。危ないけど、ここで突っ込んでくるかな。トーレスは、あ、トーレス、スピードで、ここね、スピードで行ってほしいけど。Time to deliver. Keeps everyone guessing. ああ、クソ。トーレスの、お、おしゃれスキルが底をつきた瞬間だった。ねえ、取ってほしいな、そこ。なんでお前ら動かないの、それ。勝てる。お、勝てないんだ、それ。いや、ルンメニゲがめっちゃいい動きする。ルンメニゲがめっちゃいい動き してはる。うわ、やっちゃった、されずれたね。そこはもうしっかりケアしないと。トーレスが最後決めてこれ終わらせてくれる、うん、これ結局最後トーレスやでっていうのやってくれる。トーレスが最後に見せてくれるってことでっか。やばい。あー、そこ取れたらいいんだけどな。あー、これ取れそうな。このね、怪しいやつ、一番怪しいやり方してくるやん、相手。はい、OK。 Timely intervention。トーレスがさ、ね、何がしたいのか結構わからん時あんのよな。これこっち触ってんのかな、相手。 OK。 ナイス。あ、トーレス来た。やっぱルン、もうえ決めろよ、マジで。やっぱルンメまで行ってた。何やってんの、本当。トーレスもそうだし、今、あ、チャンス。あ、ポースコーズ決めちゃっていい。はい、トーレス、え、もう首でいいかな、トーレス。2回、あれ、首でいい、トーレス。ちょっとマジだ、ほんとダメよ、それは。トーレス、さすがにじゃない。
goes looking. Fernando Torres. さすがにちょっとトーレス、それは。いやこれはトーレスじゃない？これはトーレスじゃない？マジか？ちょっともう俺の中でトーレスちょっと疑問視してるとこあったのよ。どっちも強いってあるんだけど、なんか活躍する時としない時があるなって薄々感じてはいたの。でも俺がトーレスを信じたい気持ちもあった。でもこの試合で2点チャンスあってダメだったもんね。トーレスはちなみに、まずフォルランはまあ活躍はしてないけど、でもパス回しね、うまいことうるさいと携帯のせいに言ってたよね。トーレスはシュート2-1、フォルランは2-2ね。トーレスはやっぱいらないの、ちょっとね厳しいかなっていう気がしてきました。この試合でね本当に自信がなくなっちゃった。やっぱ最後あそこで決めるか決めないか、エースというか信用をねやっぱ積み重ねていくものだと思うんですよ。俺のウーレイみたいに実際の実力もそうだけど、こいつにだったら最後パスを託せるみたいな。それ2回チャンスやって2回とも外してますからね、まあ、ちょっと考え直します。皆さんはトーレスもしねもっと上手い使い方あるよっていうのであればぜひ教えてください。僕の今のところフォルラン1万円トーレス100円、そんな感じになっております。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。コメントチャンネル登録よろしくお願いいたします。さようなら。パー。